とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ、今日もゼルダ無双をやっていきます。チャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。それでは、行きますね。今日はね、ようやく、集め終わった。ようやくだよ。長かったな。何かっていうと、これ、テラコのパーツ、50個必要なんだけどね。テラコにもう一度会いたいということで、頑張って集めた。クエストはほとんど終わったのよ。ほぼほぼ終わった。でも、まだね、達成率がギリギリ足りないの。どこも。まあ、全体から見ると89% で、11%? ここを解放すると、おそらく、クエストがパパパパーっと出ると思うのよ。まあ、やってみよう。で、テラコがさ、俺、プレイヤブルキャラになると思ったのよ。それはなさそうだな。うん、キャラクター選択を見ると、こういう感じになって、この下に一つ、ポコンって出はしないかな。それはないやな。まあいいや、とりあえず、復活させてみよう。いきます。お!本当に大丈夫なの？うんともすんとも言わないけど。何か不備があったのでしょうか？できることはやったんだ。結果もきっとついてくるさ。どうせまだ寝ぼけてるだけじゃないの？リーバル殿の言う通りです。ほらもう朝ですよ。起きてください。リーバル、治った。治ったら、真のエンディングがあったね。びっくりした。なった！テラコ仲間になった！マジか！やった！来た！これでか！え？はい。あ、簡単だ。コンボね、コンボ追加。あ、でも全然足りないぞ。あ、これからどんどん増えるのか。そうか、各地の足りなかったパーセンテージは、テラコの拡張だ。なるほどね。へえ、やった。ちょっと待って、マジで嬉しい。ちょっと見てみよう。テラコ、おー、来た。わあ、かわいい。テラコゲットです。やった。まあね、結構難しいよ、入手するのは。結構難しい。だけどもこれは感動したな。やった。うん、まあテラコのパーツ50個ってね、かなり難しいのよ。各地にほぼほぼ散らばってて、クエストクリアして2つとか、それぐらいしか入手できなくって、結構やったな。20個ぐらいのクエストをクリアして、ようやく、解放ということになりました。あー、よかった。あ、いけた。テラコの、強化全部完了しましたね。まあ、さすがにもう全クリして
全部をほぼほぼクリアしていくと、素材は全然こと足りるみたいだね。まあ巨大なコア、あれが結構必要だったので、巨大なコアはちょっと集めなきゃいけないかもしんない。うん、でもおそらくテラコ解放する頃には全部いけると思う。大丈夫だね。うん、達成率もだいぶ上がったから、あとは細々したアイテムを、回収していくだけで 100% いきそうだ。いやーよかったね。うん、おそらく強いよ。最後の一人テラコ絶対強いと思う。いや、使うの楽しみだな。こういう感じになったね。レーザー攻撃を放つとかあるから、あ、そうか、テラコの試練をまだやってないから、それをクリアしてユニークスキルが手に入るか。どんなユニークスキルだろうね。いやー楽しみです。はい、そして最後に、コメントに対してお答えします。どれぐらいプレイしてるのっていうことなんでお見せすると、今どんぐらいしてるだろう。72時間48分だね。で、これが体験版のプレイ時間も引き継いでるのよ。体験版を俺は30時間ちょっとプレイしたので、真のエンディングまでまあ大体40時間だね。それぐらいでいけるみたいです。真のエンディングにして、でレベルを、リンクは100まで上げるっていうことだね。それまでだいたい40時間ぐらいかな。それぐらいあればいけるし、もう情報とかもね、いろいろ出てるだろうし、その情報をもとにやれば、まあもっと簡単に35時間とか、うん、俺よりも5、6時間は早くここまで来れるようになるのではないでしょうか。でも俺もね、まだまだやることが残ってて、それがね、これよ、コログの実。コログの実が全然足りてない。全然なのよ。まあある程度クリアしていくと、そこのダンジョンにコログの実と宝箱がいくつかあるっていうのが分かるようになるのよ。うん、例えばここなんだけども、まだ全然取れてないね。全然もうラスボスステージになるともうコログの実一個も取ってないし、その手前は結構頑張ったかな。まあこういう感じでまだまだ、やることは残ってます。うん、おそらく全部を、コログの実を取って全キャラのレベルを100にして、さらに理想的な装備を入手するまでにはまあ100時間ぐらいかかるだろうね。あとそれぐらいは全然かかると思う。装備品に関してはほんとね、妥協しないから、妥協なしで行こうと思うので、それぐらいはかかるね。まあやっていきますので、チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録高評価よろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。そいや。